インターネット福岡です。こんにちは。というわけで、はい、今ケーキ作り、終わりましたけど、はい、これはもう12月毎年のその年中行事として続けられてるんでしょうかね。はい、そうですね。じゃあちょっとまあ自己紹介含めてちょっと、今日の感想をお願いします。和カフェよろず屋の女将をさせていただいてます、北村と申します。こんにちは。どうも。こんにちは。で、今日で、ちょうど3回目の、はいはい、クリスマスケーキデコレーションだけなんですけどね、はい、で3年間続けて参加されてる方は結構な割合でいます。そうなんですか。はい、もう毎年、イベント告知はFacebook の和カフェよろず屋のページでさせていただいてるんですけど、はいはい、した後のもう5時間ぐらいで埋まってしまう感じです、特にまあ日にち今回は2日3回分けたので、散らばって埋まってない時もありますけれども、はい、24日はもうほんとすぐ埋まってしまいました。でも私もお子さんたちがね大きくなってる姿を3年間見れるので、今日はなんかすごい大きくなってきてるなっていう、ちょっとお母さんおばあちゃん目線で嬉しくなりましたね。はい、まあ、なんか聞いてたら今年はもう子供に任せてなんてというお母さんがいらっしゃったんですけども、そうですね、その辺もやっぱり経験を積むと、お任せというようなことも出てきますよね。そうですね。最初はねお母さんがほぼやってたり、お子さん途中で飽きちゃって、はい、絵本読んだりね、いろいろ子供のコーナーに動いてた子がもうしっかり最後までやるようになったり、本当に成長してるのを見ると嬉しいですね。はい、まあ、定番ということで毎年やる予定だと思うんですけども、今後の予定としてはどうでしょうか。予定はまた年1回ですけど、はい、クリスマスのそうですね24日前後に、はい、また好評であれば何回かに分けてやりたいと思ってます。なるほど。和カフェ、今年で3年目ということで3周年記念もこの間行われたかと思うんですけども、はい、まあ、ここで、いろんなこう、ね、知名度も上がってきて、本当に八代駅前 の, その、まあ、一つの、目玉というかになってきたんじゃないかと思いますけど、その辺はどうでしょうか。になるといいですね。はい、たまり場になればいいなと思ってます。今日も駅前で音楽ライブみたいなのも行われていたし、うん、はい、そのまたスタッフがまた和歌カフェに集まってきてますよね。スタッフさんというか、はい、そうですね、音楽ライブをやってらっしゃる方たちの、そのまま終わったらこのカフェに来て夜ライブをやったり、オープンマイクといってみんなで歌ったり、そういうことを一月に1回やってます。うん、オープンマイク、はい、それはどういうものなんですか。もう来て好きなように歌っていいんですけど、一流の人の照明、まあ、照明というか照明はまあそうでもないですけど、音響の方がそのステージの方々たちが来てやるので、ちょっとそのステージ代として音響代を払っていただいて、あとは飲食こちらの方で用意しますので、お食事だったりおつまみだったり、お酒とかドリンクは用意させていただきますので、自由に聞くもよし歌うもよしという結構気軽な会です。今日のケーキ作りはまあ家族連れということでお子さんがいっぱい集まったんですけども、はい、先ほどの音楽、昨日もオープン前からあったかと思うんですけども、はい、本当に年代層がこういろいろ変わって、こうなんか中心的に機能されてるんじゃないかなって思うんですけど、その方どうでしょうか。本当にいろんな方いらっしゃいますね。今日昼はお隣の囲碁将棋の会の方たちのクリスマス会だったの で、そこでケーキとドリンクとシャンパン出したんですけど、だいたい80代ぐらいの方たちですね。で今子どもたちが来ているので、本当に幅広い方たちに集まって楽しんでいただいているかなと思います。なるほど。まあこのまあ元々使われてなかった場所をこう再利用という形で、まあ、スタートしたわけなんですけども、それについてはまあ今後どんな見通しなんでしょうか。そうですね。まあ、同じようにこんなにぎわいの場所、皆さんに集まってもらって、何か皆さんの中で湧き起こったことをしていただくような、感じの場所、まあ、こちらの方は場所として、
いつもおりますので、はいはい、気軽にご利用いただければなと思います。まあ、北村さん、まあ、プライベート的にもこうネットワークが広いっていうようなこうイメージがあるんですけどもいろんなこう協力者がこう集まってくるタイプかなって思ったんですけど、どうでしょうか。私が何もできないので本当にあの私はあんまり企画してるのはなくて、皆さんやりたいことを持ち込んでいらっしゃるので、持ち込みイベントが多いです。その中でお話ししていって、はい、あ、ここをもしこうしたらどうですかとか、この方と一緒にコラボしてみますかとか、あのいうことあればおつなぎして、はいはいはい、言っておりますので、はい、まあ、ランチ一つとってもいろんな人のこうメニューが、はい、あのこう並べられてるっていうか、一日としてこう同じメニューがないようなそうですね、はい、そんなイメージがあるんですけども、はい、その辺のこうネットワークもすごいなと思うんですけど、どうですか。いやいやいや、皆さんあの全部つながってるので、いろいろここ面白いよって言えば紹介したいシェフがまた来ますし、どんどんつながってやっていく形ですね。3年前にスタートした時からまた広がりが見せてるということなんでしょうかね。そうですね、どんどん広がっていくといいなと思ってます。ぜひあの頑張っていただきたいと思います。ありがとうございます。今日はお疲れ様でした。ありがとうございました。ありがとうございました。